俺たち付き合ってもう3年だね。うん。3年記念のプレゼントもらってくれる？え？嬉しい。ありがとう。なんて言うわけねえだろ。え？ドッキリでしたー。は？バカ。超ウケるんだけど。何何？あんたと付き合ってたのは全部嘘だよ。え？私があんたなんかと付き合うわけないじゃん。いや付き合って3年も経ってから付き合うドッキリだったってバラすやつおる。騙してる期間長すぎるやろ。え？嘘やろ。3年間も騙してた。何のために？決まってんじゃん。本気にするあんたが面白いから。ちょっとからかっただけだよ。いやちょっとじゃないね。3年はよくからかうだけの目的で3年も頑張れたな。本物の彼氏は俺なんだよ。え？お前なんかが俺の彼女と付き合えるわけねえだろ。いや一応3年付き合ってんねん。手つないだりキスとかしたで。それはどう思ってんの。いやいや嘘で3年付き合ったくらいで調子に乗るんじゃねえぞ。え？こっちは3年1ヶ月も付き合ってんだよ。いや1ヶ月しか差ないんか。3年1ヶ月のうち3年被ってんねんけど。俺への愛も少しくらいあるやろ。は？バカじゃないの。あんたへの愛なんて少ししかないわよ。いや少しは情移ってんのか。そりゃそうやんな。濃厚なキスしたもんな。ただ残念ながら私の一番はこの人だけよ。マジかよ。ねえゆうくん、もちろん俺も愛してるよゆずちゃん。なんて言うわけねえだろ。え？ドッキリでしたバカ。お前と付き合ってた3年1ヶ月全部嘘だよ。いやそっちもドッキリやったんか。ってことは俺騙されてるやつに騙されてたんや。そんな嘘でしょ。3年1ヶ月も騙すなんて狂ってるよ。いや君もやってんねんて。俺も同じこと思ったもん。じゃあな。待ってそんなじゃあさ、ゆずき、今までのことは全部忘れてさ、え？もう一回やり直さないか。私、騙してたのに、まだ好きでいてくれるの？当然だろ。嬉しい。この女、俺を3年間も騙しやがって、今から5年間騙してやる。